国民さん、大谷結婚で全てを忘れる。自民の話題そらし。割と大谷が国民の敵になってきた。全てって何かあったっけ？いや、国民がバカで助かっただろうな。いや、もうかでも大谷で涙流して大はしゃぎしてるバカいっぱいいるけど、あのバカうよどもどっから来たんだ。まあまあ、大谷も結婚するんだしさ、まあいいじゃんそういうの。大谷は忘却装置だった。国会とか見ても何も変わんねえから、大谷見てるのと本質は同じな。エアリス無駄死にじゃん。これも大谷天皇の結婚による恩赦だろ。野球選手の婚約が唯一の朗報なんておかしいよこの国。いいんだよこういうので。自民党関係者、神様仏様大谷よ、ジャップは自民党を支持できるからな。能登半島も裏金ももう忘れた。ウクライナやイスラエルってなんだっけ。これが普通の日本人レベル。脱税？そんなことより大谷だ。こういうの見るとマスコミって骨の髄まで自民とグルなんだな。ってどうでもいい頭いかれてるわ。大谷が打って投げれば景気が良くなるからな。そして岸田がお祝いコメント出して全国みんなイラつく。忘れるわけねえだろ。大谷と一郎が結婚して出産したぐらいじゃないと無理。大谷さん結婚に大地が怒らないか心配。よくバレなかったな。のんけなのすら気づかれなかったし。大谷に限った話じゃないんだけど、有名人が結婚しようがモブどもには何も関係ないのにな。こんなバカばっかりならそりゃやりやすいよなって。ご視聴ありがとうございました。